G20 主要20カ国地域サミットが今日からインドで始まります。会場周辺では店舗の営業禁止など厳しい警備が行われています。こちらですね、カフェなんですけれども今日は休業しています。横の並んでいるですね、店舗を見てみましても、すべてシャッターが閉まっているんですね。インド政府は G20 サミットの会場や首脳らの滞在するホテルが集まる首都ニューデリーで警備を徹底する方針です。このため開幕前から地下鉄駅の出入り口の数を制限した上で、医薬品の販売店を除く店舗の営業を禁止するなどしています。今回のサミットではロシアによるウクライナ侵攻などが主な議題で、当事国も参加する中、首脳宣言が採択されるかが焦点です。